はい、エッジ切り、バンカーのエッジ切りの作業、終了いたしました。で、特にひどかったところが、ですね、まあ、グリーンの奥のバンカーなんですけど、このノリのきついところが、結構2メーターぐらいもう芝生になってまして、それをきれいに取り除いて、鳴らしました。で、この周りもそうですね、ずっと5、60センチランナーが伸びてまして、それもきれいに取りました。で、そうですね、やっぱり上の方がどうしても、あの機械じゃ、まあ、見て分かるように上の方は鳴らせないんで、結局下の方だけ鳴らして、で上がちょっとやっぱ芝生ゾーンとか、あとランナーが伸びたような状態が多いんで、まあ、年に最低1回ぐらいは、やった方がいいかなと思います。あとまだ手前2つも残ってますし、結構ねあるんですけど、まあ、手間のかかる作業なんで、まあ、地道と言いますか、まあ、地道にですねやるしかないんで頑張ります。